はいどうもチャンネルカワランド川本文明です。今日はですねこちらキタンクラブさんから発売されている日本ヤモリ可動&マグネットをやってまいりました。それでは行きましょう、チャンネルカワランド。さあというわけで今日はですねあのキタンクラブさんから発売されている日本ヤモリ可動&マグネットをやってまいりました。出ました。いやこのね純粋にあの日本ヤモリだけのねガチャガチャあまりないんですよ。だからねちょっと嬉しい。なぜなら僕は日本ヤモリを飼育しております。そして南ヤモリも飼育しております。日本ヤモリだとずっと思われていた南ヤモリも、途中から南ヤモリだということが分かれたそうなんですけどもね。はい、この日本ヤモリ言ってますけども、なんと外来種だそうです。どういうことですか。本当にもうなんかね調べたら違うとこから来てたんじゃないのみたいな感じらしい。昔ね、ずいぶん昔ですよ、なんかもう本当変な話、平安時代じゃないけどそういう昔の時にこっちに来て、中国の方から来てで、定着したんで、でそれでこっちで見つかったんで日本ヤモリって名前がついたんですよ。で日本固有種ではないみたいな、わかんないですけどね、そんな感じらしいですよ。だけどまあもうずっといるんだからいいんじゃないですか。もう日本の固有種でもいいんじゃないですか。もうだってわかんないでしょこれね。えだっていつから来たかもわかんないですし、ずっといるんだからね。えだからあれですよ、もう日本ヤモリは固有種でいいですよ本当に。まあいいんですけど、どっちでもね、変なことにならなければ。でももうずっと定着してるんで多分大丈夫だと思うんで、なんか苦情の対象になったりとかそういう風にならないと思いますんで、皆さん可愛がってあげてください。皆さんのお家の周りによくいるでしょ、都会でもいますからね。ヤモリ、家森って書くじゃないですか。家森って書くんですよ漢字で。でねまだ違う書き方もあるんですけども、これねちゃんとね意味があってね、家を守るって意味なんですって。だから日本ヤモリっていうのはその害虫とかを食べるんですよ。ゴキブリとかガとかね、それをですね家の外でも内側でも駆除してくれるから家を守ってくれる存在だからヤモリなんですよ。なんて素敵な名前の付け方じゃないでしょうか。そんで日本ヤモリですよ、なんか素敵ですね。いやいいで可愛いんですよ。ただねすごい慣れるってことでもないのでね。でもねご飯くれる人認識したりするんですよ、人っていうかそのあげてると。だからね一時期、最近どうか分かんないけど一時期はちゃんと近くに行ったらご飯くれるともちゃんと出てきてこう待ってるんですよ。可愛くないですか。まあ、その動画はないんですけどもね。でこの今回もですねいろんなカラーリングございます。これ日本ヤモリって、まあ日本ヤモリだけじゃなくてヤモリって意外とその体の 体色を変える、カエルもそうじゃないですか。緑だったり土のところにいたら茶色くなるじゃないですか。そんな感じでヤモリもですね体色を変えるんですよ。身を守るためだと思うんですけどね。なのでねいろんなカラーリングの日本ヤモリが用意されてますのでラインナップ見てみましょう。それでは行きましょう、ラインナップ。さあ日本ヤモリラインナップいきたいと思います。まずはこちら、ブラウン模様あり出ました。この色はよく見ますね。ただ模様あり、まあ模様ありが出るか、模様あり出るね、こんな感じの時もあります。木のね、明るい木とかね明るい石の上にいる時こんな感じの色になってます。はい、さあ続きましてこちら、グレー模様あり、あるある、こんなのも多分見たことあるような気がする。グレーもかっこいいんですよね。暗っぽいところにいるとグレーっぽくなってんですよね。でも日本ヤモリ多分これがスタンダードかな。それともなきゃって急に言っちゃった、ごめんなさい。それともなきゃって何でしょう、ごめんなさいね。これスタンダードかな。でも全部のなんか模様ないグレーがスタンダードっぽい感じはするけどね。はい、さあ続きましてこちら、グレー、そうそうこれです。これがなんかスタンダードじゃないかなと思う。これはよく見ますね、グレーっぽい感じのは、よく見ます。さあそして最後はこちら、アルビノ。アルビノか、アルビノは見たことないです僕。
アルビノのヤモリはない、見たこと。いるんだね。わー、アルビノのヤモリ、そうだな、飼育してみたいな。アルビノのヤモリは飼育したいです。はい、さあ以上の全4種類を今回は4回だけガチャってまいりました。それではいきましょう。まずは1本目、パカリー、ミニブックでございます。見てください、カラーで綺麗に印刷されてる、こちらグレー、アルビノ、ブラウン模様あり、そしておでっけえグレー模様あり、すごいよくできてないですかこれ。わー、すごい、グレー模様あり、すごいよくできてるよ。そしてでかいっす。うん、ちょうど大人でこれぐらいの大きさなんじゃないかな。ちょっとでかい。よくできてる。見て顔、ほら造形良くないっすかね。これ可動式っていうことでね、首がほらすごいですよこれ。どうやって、これすごくない、ほらすごい可動、めちゃくちゃいいの、ほら。で色彩もめちゃくちゃいい、模様あり、めちゃくちゃいいな。ほらこんな感じで、これね、ここ稼働します。でこれ前足も稼働ね、かわいい。ほんで首のあれはすごい異常にしっかり、これね、どうやってできてるかっていうと、見てください、ほらこれ、ここが丸くなって、丸いでかいボールジョイントみたいになって、顔がこうなってて、ここにペテンってくっついて、これよくできてる、この感じ。これがね、取れないんですよ。だからいいんですね。で、そしてさらにですね、こちら、マグネット付きでございます。なので、こちら、ホワイトボードを用意しました。つくんでしょうか。つくよ、普通にいい、ほら。本当にヤモリこれだもん。ヤモリやっぱこれつかないとね。やっぱヤモリはこれがないと。すごい、ほら。すごいよくできてる、ほら。めちゃくちゃいい。これグレーの、まあ画像な、ね、用意したんですけど、見てみます、グレー一応。模様ありかなーなんて言いながらちょっと用意しましたんで、ちょっと見てみましょう。どうぞ。こんな感じ。ね。はい、こんな感じで、こんな感じ。はい。模様はね、そっくりなのはいないと思うんですけど、まあこれでもよくできてるよね、ほんと。目のところがすごいよね。続きまして、2本目。パカリー。2本目は、グレー。やっぱりグレーがね、スタンダードだと思うんですよ。ほら、見てこの顔。いやー、うち日本ヤモリいるからいいわ、これ。すごい。めちゃくちゃいい。ほら、この、ここの顔すっごいよくできてんもん。造形めちゃくちゃいいっすよ、これ。うーわ、これよくできてる。大きさもいいんだよな。この足のこれもちょっと似てんのよ、この感じ。いや、いいな。日本ヤモリよく作ってくれた。よくぞ。ありがたい。ほんと良い。めちゃくちゃいい。このグレーのはあるんじゃないかぞ。こちら。ね。これね、これどうですか。似てるでしょ。これは似てるでしょ。いいでしょ。これよくできてる。ほら、これ、この、よくできてる。いいね。これ本当に気に入った。日本ヤモリ。嬉しい。はい、じゃあこちらもね、ちょっとここに、マグネットつけて、あれちょっと弱いか。つきました。はい、こちらもつけておきましょう。どんどん増えていきますんで。続きまして、3本目。パカリー。3本目は、アルビノー。うーわ、いい、アルビノ。かわいい、顔かわいい。いや、顔よくできてる、本当に。本当によくできてる。うわ、これも。この感じがよくできてんだよな。ひょうひょうとした。いやー、よく、うちにいるんでね、可愛いんですよ、これが、ほら。いや、いい、めちゃくちゃいい。うわー、すごい、この感じ可愛い。アルビノなんかいるのと思って、ほんと、見たことなかったんで、調べたらやっぱいるんですね。しかも、この感じのいるの見つけましたんで。ね、はい、じゃあちょっと画像見ましょう。どうぞ。ね、いるんですよ、これ。はい、これ見て、ほら。ちょっとかなり近い色の見つけたでしょ。ね、いるの。うわー、欲しいアルビノいるんだな。かわいい。さあ、というわけでこれね、アルビノでございます。すげえいい。裏こんな感じ。はい、そしてさらにマグネットでつけてみましょう。こちら、はい、3匹。あ、なんかもうほんとヤモリ飼ってるみたい、これね。うちこんな感じです。はい、というわけでこの時点で4種類中3種類で
リーチ、リーチ、リーチ、マグネットついてるからめちゃくちゃ楽だ。リーチ、ストレートでリーチ。さあ残るはブラウン、模様あり、欲しい。そして最後4本目パカリー、グレー、模様あり。いやこれは仕方がないが、すげーいいよ。模様ありめちゃくちゃいい。これでございます。こんな感じになりました。めちゃくちゃいいよ本当に。これもうすげえいいよ本当に。マグネットついてるのすごいな。しかも可動式フィギュアでマグネットついてて、この結構でかいですよ。この大きさがほらでかいんですよ。めちゃくちゃ良くないですか。さっきね、ヤモリね、いるって言ったじゃないですか。そのね、動画かな、画像かもしれないちょっとどっちかわかんないですけど、ちょっと見てみましょう。どうぞ。ねえ、かわいいでしょ。これがうちにいるね、この子チビちゃん。もうチビじゃないのに、ちっちゃい時に来たからチビちゃんって名前つけちゃった。ありがちのミスですけどね。だからもう一番大きいのにチビちゃんって呼んでます。はい。さあというわけで今日はですね、キタンクラブさんから発売されてる日本ヤモリ可動&マグネットやってまいりました。いやめちゃくちゃよくできてるんですよこれね。これね、造形もね、色彩もいいしね、これ可動もしてマグネットもつくという優れものなんで、ぜひとも皆さん手に入れてください。今出たばかりでございますので、超出来いい、本当にいいの。これ顔とかわかるかな、めちゃくちゃいいんですよこれ。いやー出来いいわー。はあ、これは素敵。これ400円になりますんで、やってみてください。さあというわけで、この動画少しでも良かったな、役に立ったなと思っていただいた方はグッドボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いいたします。チャンネル登録よろしくお願いいたします。以上、チャンネルカワランド川本文明でした。ご視聴ありがとうございました。バイバーイ。めちゃくちゃいい。